イベントですねに参加していて、それのね配信をお手伝いすることになっているので、今回はですね機材がこんな感じになってます。まあ、配信しなきゃいけないので、やっぱりリアルタイムで通信できるスマートフォンをねカメラとして使って、このモーメントっていうあのケージみたいなものに挟んでます。で、間にスモールリグのこのなんつうのかな、シューマウントできるネジ穴も通せるアダプターつけて、でここのはいライトがつけられるように顔をね明るくしてくれるセットアップになってます。で、足にはね DJI のジンバルについてるね三脚をとりあえずつけてるようなセットアップになります。で、このまま、これを使って、ライブ配信の、イベント撮影を、これからやっていきたいと思います。はい、参考にしたい方はぜひしてみてください。これ配信機材ですね。心斎橋に行って食べ歩き、成功だと思います。長く食べたい。行ってみます。通天閣を見に来たのに全然光ってないな。ついてないわ。うわ、大阪ってド派手だね。あ、ほんとだ、釣って食べれるんだ。やば、釣って食べれる。皆さんお分かりいただけたでしょうか。串カツのお店の看板が道路半分占領してます。通天閣が光ってない。ピリケンさん、あと14日後に光ります。14日後に光るってやばい。1年も光ってないのにやばい。
だ日が沈んで切ってないからさ、すごいのよ。めちゃくちゃ行列、超行列です。えげつないぐらい行列のお好み焼きもみじ、ここにこれから入ろうと思います。やってみたかった、パチンって。初めてだから楽しみたい。今夜
すめ。美味しい。アクアメンテって言わないと。今日は皆さんは杖を探しにここに来られたんですか。はい、ということで大阪出張 Vlog でした。長かったですね。大阪に4泊5日したのは人生で一番長い期間だったんじゃないかなと思います。で、初めて配信をやってみたんですよ。ライブ配信のイベントのね、撮影の仕事っていうのを初めてやってみたんですけど、まあ、今もこう見てもらえると分かるんですけど、ライトってめちゃくちゃ重要だなって思いました。やっぱりこう顔の表情とか、人を映すときってライトかなりやっぱり
このコントロールするのが重要だなって思いましたし、これがウランジで買った2000円のライトになるんですけど、すごくね活躍してくれました。あとはこのねモーメントのリグがあるんですけど、これもね意外と両手で持ってれば手ブレもしなくて、まあ、すごくね安定した配信をすることができました。で配信を今後ねイベントとかでなんかやる必要があるとかっていう、まあ、仕事がね受けてみたいとか今後やる予定があるっていう人は、まあ、こういうねやっぱり、まあ、細かいところかもしれないんですけど、充実したね機材を持っていた方がやっぱり質もね高くなるのかなというふうに思います。まあ、Vlog の部分で、まあ、使っていたレンズに関してはタムロンの 20-40mm の F2.8 を相変わらず使ってます。やっぱりね非常にコンパクトで便利なんですけど、常にねこのレンズにはお世話になっていて、非常にねおすすめできるレンズなので、ソニーのねシリーズ持ってる人はぜひこのねレンズおすすめなので活用してみてください。大阪の総括としては久々に大阪の人々と話せたっていう感じで、あとはUSJ にも行って初めてねスーパー、マリオワールドに行ってみたんですけど、やっぱクオリティがね尋常じゃなく高かったです。非常に面白かったね。ついついバンドとかも買っちゃって、ほんとその世界に没入できるような空間を提供しているこう USJ が素晴らしいなって思ったりだとか、スパイダーマンがねもう来年の1月でもう閉まっちゃうんで、まあ名残惜しいので、まあ、2回乗ったりだとか、やっぱりねこうディズニーと違って USJ 結構面白いなって思うところがちょこちょこ僕の中であったので、すごくいい体験になったなと思います。またね大阪行ってみたいんですけど、ちょっと大阪4泊5日割と長いかもしれないなって思いました。割とねやることがそんなになくて、やっぱりね京都とか行きたいなっていう風にちょっと思ったような、Vlog になりました。ぜひね、皆さんも行ってみてください。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。いつもねこのチャンネルではカメラの話、Vlog などを上げております。ぜひ興味のある方は、高評価とチャンネル登録もよろしくお願いいたします。それでは、また次の動画でお会いしましょう。じゃあバイ。実はね唯一まあお土産他にも買ったんですけど、唯一自分のために買ったお土産は USJ でねミニオンのパンツがあったんで、それを購入しました。これ多分2000円ぐらいしたんじゃなかったかな。結構いい値段するけど、なんかねちょっとまあ思い出なのかな、なんか唯一 USJ で欲しいなって思ったものがこのねミニオンのパンツっていう感じでした。